りがとうございます。ところで皆さんの中で今日演奏している楽器の名前がわかる人はいらっしゃいますか？皆さんから見て左側からトランペット、ユーフォニアム、テューバ、大きいですね、トロンボーン、そしてサックス、そして後ろにパーカッションはい、小さい楽器から大きい楽器までいろいろありますね。次に演奏する曲では音色の違う楽器たちが順番に活躍しますよ。どの楽器が活躍しているか注目して聴いてみてくださいね。楽器紹介メドレーです。まず唯一の木管楽器サックスです。次に華やかなトランペットです。続いて柔らかなユーフォニアムです。そして力強いトロンボーンです。そして縁の下の力持ちチューバです。最後はとってもかっこいいパーカッションです。みんな合わせて3、はい。それではメロディーに合わせてそれぞれの楽器の魅力に迫ってみましょう。トランペット、サックス、ユーフォニアム、トロンボーン、チューバの順にお聴きください。
りがとうございました。次の曲はディズニー映画「美女と野獣」の主題歌「美女と野獣」を演奏します。